ルーシー、ごめんなさい。え？よし！マジか。
きたぞ。強盗か、ひでえことしやがる。手紙や荷物を楽しみに待っている人がいるのに許せない。大変なことになっているようだな。私も同行しよう。エルザ、これってエルザが出るほどの事件なの？これには私の、いや、なんでもない。悪事は見過ごせない。ただそれだけ。敵は小規模ながら闇ギルドの連中だ。気を抜くと痛い目を見るぞ。7年間のブランクが怖いところね。でもエルザがいるから心配いらないかも。魔導士相手なら手加減はいらねえな。ようやく本気が出せる。あんたはいつも全力でしょうが。はあ、弁償で赤字にならないといいけど。ルーシーはいつも心配性だな。よいしょっと。よいしょっと。
行くかな。よし、ここだ。注意して進め。燃えてきたぞ。ものからかかってこい。
私の可愛い石、もとい郵便物は返してもらうぞ。可愛い石？お前らみたいな闇ギルドには容赦しねえ。行くぞ。ナイツ、やっちゃえ。よし。問題ない。幸い壊れやすい。これエルザ、荷物が破けてるよ。穴から下着。これは
確かに下着だが、決して可愛い下着ではないぞ。ただの下着だ。ああ、それが可愛いし。よし。よいしょっと。わりゃ！切られたいものからかかってこい。ちょっと。
燃えてきたぞ。郵便物は全て持ち主に届いたようだ。よかった。郵便物には高価なものやこの世に一つしかない思い出の品だってあるから。それに届いた時の感動ったらないわよね。自分で注文して何が届くか分かってっつ。そうだな。私もウラには何も届いてないよ。ハッピーには今度俺が魚を送ってやるよ。郵便って幸せを運ぶんだね。あんたたち同じ家に住んでるんでしょうが。
ナがちょっと大事な話があるんだって。ん？私、ギルドに来た理由って。そりゃ初耳だな。そことはあれが、お前の親父さんはフェアリー、ギルダーツなんだ。え？いろいろあってずっと言えなかったんだけど。ちょっと待て、お前。受け入れがたいよね。誰の子なんだ？サラ、ナオミ、クレア、フィーナ、マリー、ミライザー、いや、髪の色が違う。エマ、ライラ、ジン、シドニー、ミシェル、ステファニー。ロッサン、どんだけ女作ってんだよ。わかった、シルビアだな。そっくりだぜ、性別とか。もう腹立つ。こんなしょうもない女たらしが親父だなんて。とにかくそういうことだから、それだけ。待て、私が言いたかったのはそれだけ。別に家族になろうとかそういうのじゃないから。今まで通りで構わ。コーネリアの子だ、間違いねえ。話せよ。なんで今まで黙ってたんだ。言い出しづらかったんだ。そんなこんなで今頃になっちまったのさ。コーネリアは俺が唯一愛した女だ。結婚したのもコーネリアだけさ。仕事ばかりの俺に愛想を尽かして出て行ったのが18年前。風の頼りで行っちまったことは知ってたが、子供がいたなんて。つまりお前に気づいてやれなかった。いいよ、わざとバレないようにしてたの私だし、勝手で悪いけどさ、私はこれで胸の使いが取れた。こんなに近くに娘がいたのに。よせって、責任取れとかそういうつもりで話したんじゃないんだ。いつも通りでいいよ。ただ一回だけ言わせて。会えてよかったよ、お父さん。かな、もう寂しい思いはさせねえ、二度とさせねえ。これからは仕事に行くのも酒飲むのもずっと一緒にいてやる。それはちょっとうざいか。だから俺にお前を愛する資格をくれ。お父さん、帰ったら久しぶりに会ってみようかな。いくらかは稼いだけど、ギルドの借金はおろか7年分の家賃にもならないよ。7年か、想像以上に長いんだな。いろいろ買ったし、7年も連絡してないってことになるんだよね。お父さんに会いに行こうかな。私、お父さんに会いたいって思ったの初めてかも。あの、すみません、ジュード・ハートフィリアという人を探してるんですが。大変お伝えづらいのですが、ジュードさんは1月前に亡くなられました。
本当にお気の毒です。2ヶ月前、いや違うか、もう7年経ってるんだったね。あの時明かり輪でお父さんに会ったのが最後。私小さい頃からずっとお父さんのこと、 その上ファントムの件もあったしね。ルーシーがさらわれた時だね。でもアカリファの事件があって、これから私とお父さんとの関係が変わりそうな気がしてた。過労で体を壊しちゃうなんて、あの人らしいな。なんでだろう、悲しいのに寂しいのに涙が出ないんだ。やっぱり私お父さんのこと。それは違うぞ。うまく言えねえけど、涙が出るとか出ねえとかそんなことじゃねえと思うぞ。うん、ありがとう。ほんと、私は意外と大丈夫だから。大家さん？私の部屋、あれ？
はあ。ありがとう。
よろしくね。
よいしょっと。ありがとう。ああ、ありがとう。借金ってどうなったんだろう。すっごい額だったよね。ああ、それなら。貸したものは返せ。それがお宅のギルドの信条ということで良いですかな。7年間私たちのギルドへの器物損壊、その分全てを私たちもあなたたちに返さねばならなくなりますよ。7年間ガキどもが受けた苦しみ、涙が出るわい。おい小僧、戦争ってことでいいんだな。っていうことがあったのよ。フェアリーテールらしいというか、なんというか。
次はどこ行くかな。前の目にはどう見えている？
こ行くかな。よし、ここだ。何が出てくっかな。おりゃ、さあ行くわよ。ルーシーキック、カリーの鉄拳。さてアイスメイクカンバー。よし、ルーシーキック、なかなかやるでしょ。よいしょっと。ありがとう。よし。しかしお前が四代目フェアリーテールマスターとはな。何言ってんだよ、こんなの代行みてえなもんだよ。今すぐこの座返すよ。では返してもらおうかの。次のマスターはすでに決めてあるんだ。
五代目フェアリーテイルマスターギルダーツ・クライブ。ギルダーツはどうした？置き手紙がありました。マスター、それにギルドのみんな、まあ俺はしばらく旅に出る。気が向いたら帰るつもりだ。それまで元気でな。フェアリーテールは俺の家だ。必ず帰る。その時までにフェアリーテイルがまたフィオーレ一のギルドになってることを願う。だがそれは俺の役目じゃねえ、マスター。それがあんたの最後の仕事だ。フェアリー最後じゃと？バカタレが。こうなったらもう誰にもマスターの座は譲らんぞ。結局どういうことなんだ？じっちゃんが3代目で6代目ギルダーツは5代目だけど、私たちにフィオーレ1の夢を託して旅に出ちゃったみたいね。フィオーレ1か、気の遠い話だな。そうでもないぞ。手っ取り早く1位になれる方法がある。わしらがいない間にフィオーレ1を決める祭りができたんじゃ。フィオーレ中のギルドが集まって魔力を競い合う。その名も大馬頭演武。おお、大馬頭演武、楽しそうですね。まさに祭りってわけか。なるほど。そこで優勝すればフェアリーテイルはフィオーレ1のギルドになれる。優勝賞金は3000万ジュエルじゃ。おお、燃えてきたぞ。大会は3ヶ月後ね。十分だ。それまでに鍛え直してフェアリーテイルをもう一度フィオーレ1のギルドにしてやる。いいね。うん、みんなの力を一つにすればできないことはない。祭りだよシャルル。このギルドは年中そうでしょ。男、祭りといえば男だ。目指せ3000コン、目指せフィオーレ1、チームフェアリーテイル大馬頭演舞に参戦じゃ。となればじっとしてられねえ。修行だ。出かけるってどこへよ。そう言うと思って宿の予約は済ませておいた。早っ。それでどこへ行くの？修行。ギルドの皆で行くとなればそれは合宿。よし。
仕事に行きましょう。なんだよいきなり。受ける依頼も決めてあるんです。はい、これ依頼書です。グレイ様とジュビア二人っきり先に行って待ってますから、必ず一人で来てくださいね。あ、おい、って言っちまった。さあさあ行きましょうグレイ様。二人っきりでお仕事なんていつ以来でしょう。おい、そんなにくっつくな。いろいろ当たってんだろうが。いいじゃないですか、誰も見てませんよ。思いっきりギルドの中だろ、全員こっち見てるぞ。はいはい、お幸せに。さっさと行っといで。二人きりでお仕事か。デート？ちげえよ。もうほら行くぞ。そんな強引にやめてください。変な声出すんじゃねえ。はい。お？お？行き先は。ここにするか。何が出てくるか。と！やれやれ、お出ましか。ありがとう。
スメイクアイスゲイザーボーターカーネスドンドンドンいくぞアイスメイクいきますアイスブリンガー終わりだアイスメイクアイスゲイザーへっ、楽勝だぜ。とっ、やれやれ、お出ましか。アイスメイクアイスゲイザーウォーターゲッカーさてアイスメイクアイスゲイザーウォーターゲッカーアイスメイクアイスゲイザーウォーターカーネスさてアイスメイクアイスゲイザーウォーターカーネスさてアイスメイクアイスゲイザーへっ楽勝だぜこれで依頼された分は全部片付いたかジュビアとグレー様の二人なら何も怖くありませんですからこれからも二人でずっと一緒にへいへい仕事が終わったんだからさっさと帰るぞもう釣れないんですからでもそういうところも素敵あグレ様何モンスターがまだ残ってやがったのかクソ油断したぜクレイ様お怪我はありませんでしたかこことかベタベタ触るなクレイ様が無事でよかったですクレイ様に何かあったらジュビアはちょ待って抱きついてくるな離せておいいいじゃないですかここなら誰も見てませんからここにはグレイ様とジュビア二人っきりですから余計にダメだ帰るぞ早くあー待ってくださいグレイ様グレイ様行き先はここにするかさて次はってきたか王国も終わったし帰るとするかお疲れ様でしたこの後はどうしますグレイ様さえよければぜひジュピアのお部屋にお前んち女子寮じゃなかったかそりゃまずいだろう今日は疲れたしまっすぐ帰るよそうですか
ああそうだ、さっきは言いそびれたが助けてくれてありがとな。そんなジュビアはグレー様が無事な、いや本当に助かったぜ、お前がいてくれてよかった。それはつまりお前がいなきゃダメだっていう、一生一緒にいてくれっていう。そうは言ってねえよ。ジュビアも一生グレー様について。どこ行くかな。